今回ですね、メルカリステーションというものを紹介していきたいと思うんですけども、普段これを聞いてる方でメルカリで売ったり買ったりされてる方も多いと思いますけども、実はメルカリっていうのは実店舗も存在するんですよね。それがこのメルカリステーションなんですけども、ここで一体どういったことができるかっていうと、例えば実際に発送作業ってものを行うことができたりとか、梱包ブースでスタッフの方からアドバイスをもらうことができたりとか、また撮影ブースというものがね設置されていて、そこで撮影を実際に行うことができたり、また安心出品サポートということで、スタッフの方からいろいろな、ね、出品に関する禁止事項なんかを教わることができると、こういった感じの対応をこの実店舗で受けることができるということで、東京都内になるんですけども、新宿丸井店と武蔵小杉店、この2つで現在営業しているといった感じになります。ただこれを聞いてる方は東京以外の方もいらっしゃると思いますので、そういった方にお勧めしたいのがメルカリ教室といって、ここで約90分から120分間メルカリの出品とか発送方法とか売上金の使い方だったりを無料で学ぶことができるわけなんですね。一応こういった形で全国的に夏以降開催がされていくということなので、もしメルカリなんかで副業なんか始めてみたいなと考えてた人は、こういったね洋服とかアクセサリーとか CD とかカメラ、コスメ、腕時計、本、食器、バッグ、骨董品なんかね売れやすいということなので、副業を始めるきっかけとして取り組んでみるといいかと思います。またオンラインでも初心者向けにこういった動画も用意されてますので、これから始めてみたいという方は参考にしてみるといいかと思います。というわけで、これから物販なんかも始めていきたいと考えている方は、私のブログでもこのように記事でまとめてますので、合わせてこちらもこの動画の概要欄に URL 載せておきますので、チェックしてみてください。というわけで、今後もねこういった副業に関する様々な情報というのもどんどん発信していきたいと思いますので、ぜひこの動画のチャンネル登録と、この動画にいいねボタンもよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。